場台からしゃがみくらいでダッシュに中台、あーそうあれね、ジャンプジャッキング、あーっとさあなんかさ、うわーなんかニートさんが、あーお、潰れたけど、はい、じゃあ始めていきましょう。第220回 KF ゼロニウム学生スタートします。はい、お疲れ様です、ありがとうございます。というわけで始まりました。ですね、12月15日ですね。はい、お疲れ様です。今日はまあライフ1個か2個が微妙なところですが、まあ1かな、多分まだエントリーしない方も結構いるんで、先生、確かに先生活躍しましたからね。前回はもうすごいいい動画が残りました。はい、というわけでスタートですね。まず1番手は、1位3対マキシマちゃんですが、名前が中島健人が 1P で、 2P がクリス・マキシマ子さんですという感じでやっていきます。まあそうですね、気づけばもうクリスマス間近でございます。というわけで華々しくオロチが出ましたけど、まあ NC で迎撃、あれは確定かな。まあクリスの KC はかなり隙ありますね。さあ2番手が浦田君、さあ見切って突っ込んでいく ND 内からジャンプし、さあ壁ができる、3ヒットからガキャン、さあまあそうなんかクリスマスイブかな、どっちかが水曜日かなんかで、で31位も水曜かなんかなんだよねっていう感じですね。はい、画面上は浦田区とマキシマ、まあ球が非常にめんどくさいですけど、まあ、浦田区の体力はもう1割もない感じで、足払いからこれはどっしり構えている、さあ下がりつつ今度は出ない、あとまあ動画が最近ちょっとリニューアルしまして、まあ、02M はもともとちょっと粗めのドットなんであんまり分かんないかもしれないけど、ちょっと画質が上がりましてっていう感じです。まあなんかね、他のイベントの CM 動画なんかも入れちゃったりしてやっていきます。はい、さあ裏に投げて前転に元気がぶっ刺さって流撃拳重ねて、この間合い、あ、うまかったが当たらない、流撃拳前転、今度は頬昇降拳、さあ前転を刈り取る現役客、コインも投げて、さあなかなか大将ではほぼ見ないような、お互い先方で出てきそうな、さあ球をかき消して当たってしまう、さあ潰して相打ちは美味しいですね。ビリがダメージないよね多分ね。トレー
取れるのかなあれ。取れるかわからない。あ、取れなかった。あ、発動している。む、バンバンバン。な、全然避けて D 投げ。発動して。後転後転。これは確ったのかな。けどまだ知らないでしょう。五分ぐらいか。避けきれず。さあ、ここは中島健人勝利。さあ、2ピ側 ATM 先生。あ、前回ラストへ出てね、直人さんにいい勝ち方をしたので、今度は最初の方に出ていただくという形になります。10周で10回勝ったら大先生に昇格。さあ、かき消しつつ、あの2ヒットはでかい。すごい体育すんな。さあ、今度は相打ちになって、あれけど本当に先生狙って打つよね。あれちゃんと飛んだ瞬間に相手の飛んでるか見つつ、何もしなかったらジャンプ D とかに切り替えるのかな。さあ、2番手出てきたのは裏剣数ですが、さあちょっと苦しそうですね。まあ、球がね結構めんどくさいですからね。さあ、これ同キャラですが、中島健人側は大将。さあ、めくり B から一発。さあ、先に置いてあるサイコソード、サイコソード、サイコシュートに前転から C 投げ。サイコボール跳ね返して、危ない。あれワンチャンなんかあり起こりそうだったけど、さあ、カットンでしまう。先生、先生おしゃれなフィニッシュするな。さあ、 ATM 大先生の連勝を止めると初期が早くも行きました。先生キャラはいつもの、そして、初期殿は、まあ、ジャックキャラに冷たいようなキャラを取っていきます。初手ベニマル対マイ、おそらくまあ普通にやればベニマルが有利なんでしょうけど、先生多分早めの攻撃を起点にして荒らしに行くのかな。さあ、低めワンセット決めて、いや早めどころかだいぶ低めで出てますね。先生失礼しました。さあ、初期ワンコンボ決めて空中かなり高いところで当たる。今度は低いところで下D投げる。空中の技を先生全部ふんだんに使ってくれてますね。さあ、ベニマル側一旦ペースを取り直したいところだが、先生今度は速い投げ、背面ガードして、あーっとゼロドットだったので、おそらくまあガードしたんでしょうけど死んでしまいました。あの前の空中で下 D ってやるやつは、あの前転できると結構隙が大きいんでフルコンがまあ入るんですけど、どうしてもまあ左右が入れ替わるんでガードしてしまいますね。さあ、ハイデルしっかり溜めている。課長戦先ほどから非常に機能してる。まあ、おそらくハイデル若干課長戦がめんどくさいような飛びの軌道なんですかね。さあ、攻めに行くが ATM 全部返している。カウンターつかない、何もしてなかったか。初期のジャンプ A が低い。
たまらずといった劉遠部、しっかりとがめて食器のハイデル、おそらく体力満タンでやり返しました。すいません、全然満タンじゃなかったですね。ハイデル対裏剣数、まあ弾がないので飛ぶか前転しかないんですが、空負けてしまう。これはどうやってダメージを、まあ、横の攻撃があんまりハイデルに強くないんで、これはついてない。初期完走できるのか。なるほど、無敵がない。さあ先生、大将の上東、ここ何回か結構ゲージで、まあ、コンボのルートまで行くんですが、完走できずに惜しい試合が続いてます。先生 D 投げ背面、ここは安全に、しかしこれはもう知ってるんだと。ハイデルの置いてある攻撃が着実にジョーのダメージを、ハリケーンアップあれ別に消える必要なかったんですけどね、決まってしまう。今回名前がちょっと変わってます。クリス・マスオさん、すごい名前ですが、キャラはいつも通りクリスがいません。初期若干キャラを迷って、ダイモン大将。さあ初手がイオリキング、これはどうなんでしょうね、普通にやるとまあキングがだいぶいけそうな感じがしますが、さあ NC で釣る、まあ、NC もしくは前へと波動のモーションがまあ似てるので、波動だと思って相手が飛んだところを落とすというようなところでしょうか。やはり無敵技が、優秀な無敵技があるので、なかなか、あ、しかしさん来ましたね。しかしさん久しぶりですね。さあこの通常技の判定が全て負けてしまうところが厳しい。ジャンプ入ってしゃがみ B から、さあキングは少し攻めたい。ああ、これ2段目を今最速でちゃんと入れてましたね、さすがです。なんでテリーボガード、アイバナ決めて、ジャンプフットバで、まあ、上左右を分からなくするような置き攻めですかね。さあ初期の寄りのちょっと前転待ったが、先にアイバナが出てしまう。こうやって見るとテリーボガードもだいぶいろいろ動けるキャラになっているが、アイバナでこかされて、おっと今のは惜しい。やはりパワーゲイザーっていうのはバンナックルの後にノータイムで出すといいことが起きそうですけど、今のはちょっと、まあ、見てからやってしまった分発生がどうしても遅かったですね。 NC 減る、しっかりしゃがんで太鼓を見る。おしこパン波動で、さあ最後のゲージを吐き切ってしまう。ノーゲージのラルフでネームレスを相手にしなければならない。さあネームレスの C ボタンが相当辛そうだが、攻撃判定を置いて前提見ている昇龍、少し待っての下段、前見ている、これは完走しそうだ。
さあ続いて職人しかつさんが久しぶり、仕事が忙しかったのかな、久しぶり。あ、来てたけどやらない飯の。しかしさん、お久しぶりで。あ、YD さん、こんばんは。はい、こんばんは。ハイルン商店が、しかしさん、バーサス対戦台増えたじゃないですか、はい、02M5 台、5セットでしたっけ、5セット、はい、でその影響もあって、はい、みんな対戦できる、待たずにできるような感じになって、まあ、ちょうどみんな終わるまで時間がありそうだったんで、初期が出るってそんな感じ。んー、なるほど。職人対初期、これね。あっと、割り込まなかった。きついんですか。なんとも言えないんですけど、多分その、したため上のハイデルの対空がに勝てるジャンプ D の軌道が多分あるんですよね。まあ、あります、うん、まあ、ただ距離調整大事な感じですか。え、距離調整が大事な。具体的に何をもってダメージを取るかっていうのがお互いなんとも。あ、アイデルン軌道変化が空中でないから、一応サマーで落ちやすいっちゃ落ちやすいし。なるほど。さあ職人のレオナ、レオナってどっからが職人ですかね。あ、いや最近みんな職人職人言ってるからさ、ね、俺も言いたかったんだよ。自分の使ってないキャラだったらみんな職人って言っときゃいいと思ってんだろいや、タメ系のキャラって職人っぽいじゃん。そう、うん、なんか我慢する時間が多いから。あー、かわいそう。そうですね、ベニマルのサマー通常ヒットなら普通のダメージなんですけど、11とかそれが嫌かな。ほうほう。カウンターだとまあ11っていうのは 1.1 割ってこと。いや、一メモリが一メモリ、つまり1割が12です。あ、そうなんだ。あ、そうそう。おう、カウンターだと確か15なんですよ。今時カウンターで15ぐらいの対空って説得力が足りないと言いますか。あー、確かに確かに。強制ダウンでもなく。あー、いいぞ。なんか僕噂で聞いたんですけど、矢田さん昔、はい、暴走レオナ使いだったんですよね。あー、今回のは、今回のはそうでもないです。無印は暴走レオナよく使ってましたね。え、じゃあサヌイと同キャラやってたってこと。あ、サヌイさんの同キャラブームが、あ、同キャラじゃない、暴走レオナブームが終わった後です。あ、なるほどなるほど。今回はやっぱりあの霞がちょっと暴走でしんどすぎて。おっと、お上手。まあ、やっぱ暴走レオナにしたからにはやっぱ昇竜の隙とかはピュンと飛んでいきたいところですよね。何を選ぶかって難しいんですよね。はじはじでも昇竜のスカリとか見てから大ジャンフットは間に合うんじゃないの。一応理想を言うなら金利当てたいわけですから。あー、はいはい。あー、動き、動き早いな。ね、レッツノーゲージジョンフンです。遠距離戦だったらジョンの方がね、のはずなんですけどね。でも大丈夫、死んでないから大丈夫。次はハイデルンだから、はめれるキャラだから。頑張って。あー、今の下 B 押しててもダメだったかな。モノノフさんが今回は画面見るおっていう名前で出てますね。はい、モノさん画面見るおっていう名前で。画面見るお、モノさんって基本画面見ないじゃないですか。あなたがそういうことを言うからそういうのを気にしてそういう風な名前で出るんじゃないですか。そうなんですよ。おととい対戦してて、繊細な男ですねいや本当に名前がモノノフなんだから。はい、画面を、あ、でもまあ軽だし、画面を、まあ前に飛ぶぐらいはね、画面とか関係ないからね。はい、おお、よく見てるじゃないですか。よく見て、ヒットバグにしっかりしてる。
はい、もうちょっと遠いと見てこちらに。あ、そっか、そう、まあ、そういうことなんだ。じゃないのかな。あ、3段目がスカっちゃうんだ、あの距離でやると。こともあるしね、だと思うんですよ。さあ、画面をよく見るからこそ投げが通ってしまう。お、今の小足のタイミングはあまり見てない系ですね。ほら、あ、あ、見てる、ほら、おお、見てない見てない、まあ、今のは見てからじゃ無理だからね。 ND をしっかり読んだということで、今回好意的に見てますよ俺。これまあ実はこれ、はい、初期側だいぶピンチですよね。2番入ってるんで1本しかないから。うん、今ものすごい攻防でしたよ。あらら、おい、うまい、わあ、連打が早い、めくれないんだあれで。おい、はいはい、中断、おお、すげえよく見てるじゃないですか。ただハイデル相手に画面見てると死んじゃいますけどね。いや、画面見てさえいれば中断当たらないでしょ。え、そうなの。中断なんてあの19フレームとかさすがに見えるでしょうよ。上りジャンシーとか何フレなんだろうあれ。あれはまあ早いとしか初期飛び道具今今日で出しましたね。おお、まあ、ジョンニーはね、釣れない、端をキープして受け身取って、うわ強い。ジョンのジャンディはね、早出しでもいいと思うんだよ。さあ、追い込まれた初期、そういえば、はい、この状態でマックスの連勝を止めたのも、はい、モノノフでしたね。あー、おっとっと、暴れた、立ってる、立ってた。コンパンなど若干遅れて前ってかっこいいですね。あれでヒット確認前されたらもう手に負えないですね。まあ空中ヒットの時に立ってたな、これ先に立ってた。ちょっと入ってしまう。あ、おいしい。ちょっと遠いか、厚かましい、いわゆる後ろを入れてシーってやつですね。まあ、ゲージはあるぞ、止まらない、ゲージあるぞ。あの切り替え前 B がね、飛ばせて、さあ、どうする、うん、おお、これはこの間も見たぞおおい、はいはい、